21日から岡山県下一斉に秋の交通安全県民運動が始まりました。初日のこの日は市民に運動について広め、交通安全の意識を高めてもらおうと、真庭市交通安全対策協議会が市役所本庁舎でオープニング広報パレード出発式を行いました。式には交通安全対策協議会の委員である行政や警察の関係者、また交通安全協会や交通安全母の会のメンバーら合わせておよそ60人が出席しました。式ではまず地域の交通安全活動や安全運転に努めた個人や団体が表彰されました。受賞したのはご覧の皆さんです。非団体は交通安全の重要性を深く認識し、本当に長年にわたりありがとうございます。どうも。続いて交通安全対策協議会の会長を務める太田昇市長が、この運動を契機に交通事故死亡者を出さないよう一緒になって頑張っていきたいと挨拶。そして真庭警察署の荒瀬幸康署長が、皆さんの活動が交通事故防止になくてはならないものだと再認識して、事故を一件でも抑止できるよう取り組んでほしいと激励の言葉を送りました。真庭警察署管内では去年は交通事故で亡くなった人はいませんでしたが、今年に入ってから3人も死亡者が出ています。今年の秋の交通安全県民運動のスローガンは、思いやり、ゆとりは無事故へ続く道です。岡山県警察では集中力を保ち、周囲の状況に気を配りながら運転することや、道路の無理な横断を控えることを呼びかけています。秋の交通安全県民運動は今月30日までで、期間中交通安全テント村や街頭指導などが予定されています。